今日の、ゲストは樫口哲郎君です。どうもこんばんは。どうもこんばんは。樫口と申します。あ、樫口さんですか。どうも初めまして。どちらの樫口さんですか。シャンソン歌手ちゃう。違いますよ。何言って。いやー、本当に最近できたそうで、アルバムが7月7日発売の リラのホテルっていうのがありまして、今でも時々ネズミの例のね、あ、懐かしいですね、あれはね、ね、2匹のネズミとかね、リクエストいっぱい来るんですけどもね、リラのホテルとかね、はい、来るんですけども、あ、そういえばこの間はあがた君のね、オリジナルのリラのホテルなんかをかけたりしてね。あ、そうですか、うん、あれも結構いいですね、やっぱりね、オリジナルもね。でも2年ぶりですか、それから。そうですね、ちょうど2年ぶりです ね。そうなんですけど、はい、今度のアルバムタイトルは彼女の時と。そうです、彼女の時、彼女の時、彼女の時、はい、この彼女ってまあいいですね。誰ってことはないですよ ね。女性がかなりテーマになってると。女性がテーマであるということですね、はい。今度はミニアルバムなんですよね。そうです、6曲入りのミニです。あ、結局6曲になったの。はい、何曲とか言ってたけど6曲になりました。それでもちろん樫口くん自身も歌ってるんだけども、女性歌手とデュエット。そうです、ね、矢野亜希子様ですね。お、はじめ、妻を貸し出しにしました。石川せりさん、石川せりさん、はい、大貫妙子さんと3人の女性とデュエットしてるんですよ。多忙だけ見込んですね。そんなことはどうでもいいか。そうですか、じゃあね、聞いてみますね、早速ね、はい、聞かせていただきます。サイド A の1曲目、めまいですね。君が濡れた髪に櫛を花のように揺らめいて、恋に生きる海なり、鏡の中ゆりとラベンダー、さよなら夏の解ける黄昏。
女性がテーマだというさっき言ってましたけどね、もうちょっとそれを詳しく言うとどういうことなんでしょうね。どういうことって言いますと、ね、どういうことなんだ。例えば今の曲はめまいですよね。めまい、ええ、はい。もうですからですよ、あの歌詞を聞いていただければ、いただければ分かる、分かりますから。大人の歌、何も言うことはないという。大人っぽい、大人っぽいでしょ。大人っぽいはねえだってそうなんですか。なんでまたつまりこういうアルバムを作ろうと、こう漠然としたイメージっていうのはどういうことなんですか。そうですね、割と僕はねサウンド的に今回はね、はい、1960年代あたりの60年代、ね、僕の今まで聞いてきた音の、厚め、うん、そうですね、集大成的なもんではないかと思うんですけどね。まあ、今10代に培ったいろんな、そうですね、17とか18とか、うん、その頃って何をやっぱり映画ばっかり見ていた。そうですね、映画少年だった。映画少年でしたね、非常に。どういう映画が好きだったんですか。やはり、そうですね、フランス映画ですね。イタリアとか。イタリア映画、はい。例えばどんな監督。例えばですね、トリュフォーでしょうね、代表はね、うん、やはり大人は分かってくれない、で特に今回あの、うん、ですね、あの、あれシェルブールの雨傘ですね。別に恥ずかしくなくていいじゃん。これを言っちゃうとねネタがバレるという。なるほど、いいですね、言ってしまいました。全然違いますけど大丈夫です。シェルブルの雨傘が好きだと。そうですね、あの辺のサウンドをすごい意識しましたね、なるほどね、あの映画面白かったですね。あの、非常に、まあ、セリフと歌がね交互に出てきて、そうです、よくできてるですね。オペラコミックみたいなものになってましたけども、よくできてましたね。あのミシェル・ルグランっていうね作曲家というかミュージシャンがいますけども、まあ、結構有名な人がみんなもう名前知ってるかもしれないけども、そのパリ音楽院というところのね作曲家を出まして、ちゃんとしたクラシックの人なんだけども、なんかジャズと一緒にやったり映画音楽やったり、僕もとっても好きだった人ですけども、なんだそれを早く言ってくれればですね、ストリングアレンジメントもね、その弦のアレンジもちょっと変わったんですけどね。いや、私はちょっと教授の弦は最高ですよ。いや、そんなことあります。いや、もう樫口さんのボーカルも最高ですねだけどあのボーカルは随分あのパワーが入りましたね、力が入りましたですね。そうですね、今回は割ともうハッて歌いましたね、うん、前回と比べてこう、パワーアップしたというか、グレードアップしたという感じがしますね。随分ボーカルトレーニングなんかしたんじゃないでしょうか。やりました、本当に、ね、今回はと思いますね。本当に安心して聴けるという、ね、感じですけども、本当によかった、よかった、よかった、よかった。どうしようかな、じゃあまた聞いてみましょうか。次はですね、石川せりさんがね、はい、歌って、ついこの間歌って、あのテレビなんかでも流れていました曲ですけども、
それを樫渕くんがね、オリジナル作曲家が歌っているというね、色夏夢。樫渕哲郎君で色夏夢でしたけども、レコーディングはどうでした今回は。割とね、前回と同じような、うん、和やかでしたよ。割と和やかに、和んでやってしまった。そうですよ、もちろんバックをやってるのは日頃のお友達というか、そ
そうですね、今のいつもの連中とギターは白井くんですよね、はい、このキーボードは誰ですか、これ西平くんっての、あのエキゾチクスにいた、エキゾティクスにいた、いました、人です。今何やってんだろう。今は結構オフコースのバックとかやってますよ。あ、そうですか、おお、あの大村健二くんとか、はい、信行とかね、そうですね、やってます。細野さんもやってますね。やってます、もうやってますね。無理やりやってもらったという。無理やりやってます無理やりやっていただいたというね。細野さんといえばですね、その、はい、この間の国立競技場の615、あの時にですね、ハッピーエンドね、再結成っていうのがね、まあ、僕仕事で行けなかったんですよ。あ、そう、面白かったですよ、なかなか。やっぱりやっててね、6万人という人数もやっぱり ね、大変なもんでしてね、人の気がね、もうぐわーっとね来ちゃったりしてね、思わず興奮しました。乗りましたね、私は。本当恥ずかしかったけど、本当旗で見てたらバカじゃないかっていうね、本当ユーミンと2人で乗ってしまいましたけども、細野さんがねちゃんとね、あのハッピーエンド、あの4人がねベースを弾きました。弾いてましたね。弾きまくった。それよりもすごいのは松本隆がドラムを叩いた。ああ、それは素晴らしい、ね、みんな業界でね、もうあなんか同期もんっていう話叩けないんじゃないか。いや、もう叩いてましたよ、ちゃんと。あ、そうですか、うん、なかなか良かった。それでね、やっぱり元の曲がいいじゃない、やっぱりハッピーエンドって、うん、いいですね。だから、ね、そのまあ、ちょっとねテクノっぽくアレンジしてあるんだけども、いいんですよね、やっぱり ね、 なるほどね。で、茂のギターも本当に15年前というね、バッファローって感じでね本当に良かったよ。それはいいんですけども、はい、まあそういう細野さんもやっていますというねことなんですけども、そう、レコーディングが和んでやってしまった。結構でも時間かかった、ね、女性コーラスですね。あ、女性コーラス3人集まっていただいて、矢野明子、最初1曲やろうと思ったんですよ、コンサート のコーラスを、うん、ところがなかなか3人の、あ、3人一緒にコーラスやってもらおうと思ったけども、3人の気持ちが合わないから別々にやってしまったというね。結局ね、3人集まっても、うん、バラバラにやったという。やはりいろいろノリが違うとかね。そうですよね、やはりね、太さも、集まってもね、体重も違うしね、いろいろありますから、背の高さも違うし ね、まあ、その辺が楽しかったですね、実は。うん、はい、やはり僕なんかさ、レコーディングしていて もうほとんどね、女性がスタジオにこう来てくれるなんてことはね、まずないわけですよね。あ、そうですか。まずないですね。僕もないです。もちろんマネージャーの高橋さんいますけども、あの方別に女性だと僕は思ってませんから。そうです。仕事のだって、仕事のそうですよね、あれですね、もちろんですよ、それは、とんでもないです、はい。だからね、本当にだからたまにね、はい、あの誰か来てくれたりすると本当に嬉しいもんですけどね。そうですね、やっぱり和みますね。言えます。で、やっぱりプレーも2倍ぐらい良くなりますね。良くなりますよ、それ。アレンジなんかもひらめいちゃうし、コロッと変わっちゃいますよね。コロッと変わっちゃいますね。人間変わっちゃいますからね。本当に変わりますね。いけないですね。いい加減なもんですけどね。でもこういうもんでしょう、やっぱり。そうですね。やはりこうね、女性に限らないですけどね、そうですよ。こう人がいてね、いいなとか言ってくれるとね、本当にいいもんですよ。だから本当に太鼓持ちを雇うかと思ってね、レコーディングで。ミュージシャンの生き様ですな。これがミュージシャンだ。これですよ。なんてことはね、人にいいと言われたいというね。それしかないと。僕ばっかり喋っていますけど、なんか喋ることないですか。ね、ですから、コーラスが楽しかったですね。それだけですか。それだけですよ、今回の。なんで、なんですか、分かんない。詩なんかはもうスッとできてしまった。いや、苦しみましたね、やはり。そうですか。毎回ですけど、私は。うんうん。曲はね、去年のうちから貯めてあった。一応揃ってた。なんか噂に聞くと膨大なストックがあるという話ですけどね。昔はですね。昔はあった。はい。どんどん出してしまった。すっからかんですよ。なくなってしまった。なくなってしまった。また貯めていただいて、次の LP とかシングルとかね、どんどん作ってほしいんですけどもね。丸 M ですか、丸 M。丸 M ですね。はい、丸 M の、数少ない。どういう意味なんですか、それ。丸 M とは。まあ、丸 M ですよ。ね。丸 M の数少ない、こうね、優秀なライターということでね、橋口くんですけどね、はい。頑張ってほしいですね、本当にね。はい、じゃあ、もう一曲聴きましょうか。そのデュエットしている中で、じゃあターボーとデュエットしている緑の果てっていうのを聞いてみます。
花びら甘い調べ、レモンの木の下で愛に生まれ、泉あふれて というわけでね、柏淵君と大貫妙子の緑の果てでしたけども、まあ、何でしょうか、7月13日に渋谷公会堂でこのコンサートもやるそうですので、お近くの方はいらしてくださいということですけどもね、やはりテーマはね、女性だということでね、柏淵君の女性感とかね、聞け聞けというね、港ディレクターの要請ですけどね知りたいか、別に僕は別に聞きたくないんですけどねなんだ、なんかあります、え、どうです、ちなみに、セクシャルの部分とかね、そういうことをお話しするんですか。いやいや、まあなんていうのかな、いいんですよ別に、もう、どういうことですか。え、女性は好きだ好きですか、好きでしょ。え、好きですよ、男性より好きでしょ。当たり前じゃないですか。当たり前、それじゃ話にならないというね、話にならない。例えば映画でさ、好きなシーンとか、うん、そう女性、あのね、こううっすらね、こう汗をかいてるシーンとかでしょ、うん、スポーツじゃなくて、うん、すごいセクシーだと思いますね僕は。そういう美ですね、そういうもんですよ、イメージが豊富な方だそうですか、ええ、うっすらと、うっすらと、ね、やはり白人ですか、その場合は。映像的にはそうですね、白人をイメージしている。黄色かな、黄色、難しいな、難しいですね、うん、白人だとほら、産毛なんかがさ、とても、ね、うん、濃くて、うんうん、で逆光でね、それがモワ、うん、って見えるじゃん、そこに汗が、金色のね、うん、汗の雫がさ、うん、ポテポテとさ、うん、あったりするっていうのは大体分かるような気がします。分かる、分かる、うん、そういうことですか。そう、そういうこともあるし、うん、それ誰だろう、え、監督で言うと、監督特で言うとね、トリフォーかな、やっぱトリフォーかな、モノクロなのね、ルルーシュっていうのもあるね、カラーじゃないのね、やっぱりね、カラーじゃない、うん、なるほど、うん、面白いですね。例えばちなみに役者さんでは誰が好きなんですか。女優ですか。いっぱいいるでしょうけどね、うん、やはりですからね、60年代一丁のね、僕なんか、うん、アンナカリーナとか、うん、アナカリン、うん、とかフランソワーズ・アルヌーブとかさ、おお、渋い、古いんですよ。古いですね、好みが、うん、女性像が古い、女性像が古い古いんです。なるほど、ええ、じゃあちなみに最近よくテレビなんかで見かけるキャピキャピした女の子なんかはどうですか。ちょっと勘弁してほしいですね。勘弁してほしい、ええ、やめてほしい。やめてほしくはないですか。やめてほしくはないけども、勝手にしてください、勝手にしろ、はい、うん、やってろお前らっていう感じで、うん、別にね、ああいう人たちばっかりではないでしょうけどね、本当に。まあ、あれもいつまで続くことやらですって感じですけどね、本当に。ね。どうですか？僕ですか？そ、ええ、僕はどうなんですか？まあ、これは公共の電波ですけど、僕自分の意見は言えないことにしてます。何言ってとんでもないやつだっていうね。そうですね、僕、まあ、でもあんまり映像的なイメージ豊富な人じゃないから。はあ、うん。どうイメージしちゃうわけ？例えば。女性に対しての僕なんていうのかな、やっぱりね、尊敬しちゃうのね僕はね。謝っちゃう、本当最初謝っちゃう、本当にごめんなさい、すいませんっていう感じでね、本当そうですよ、うん、本当にやっぱマザーコンプレックスなのかな、うん、尊敬はあるかもしれません。どうですか、柏淵君なんか。僕謝りませんよ、まず謝らない、ええ、男尊女卑押さえつけてますよ、押さえつける、すごいですね